まず最初のジャンルは楽曲。これまで AKB48 がメジャーレーベルから出したシングルは25枚。しかし AKB の楽曲はそれだけではなく、各チームが劇場で行っている公演曲を含めるとなんと328曲も存在する。そしてそれぞれの曲にはメンバーたちの思いが込められている。その意味を知れば AKB がさらに面白くなる。現在カラオケジョイサウンドでは AKB48 の楽曲が225曲収録されていますが、昨年最も歌われた曲は何でしょうか？それでは皆さんフリップに回答をお書きください。回答をお書きくださいって言う前にもう書き始めてましたからね。さあそれでは回答を見てみましょう、はい、一斉にオープン。ヘビーローテーション、ヘビーローテーション、ヘビーローテーション、全員ヘビーローテーション。さあ果たしてこれ正解はどうなんでしょうか、はい、正解はヘビーローテーションでした。これでも常識問題ですね。これはそうですね。これはそうですか。このヘビーローテーション、はい、2.5 秒だけ指原さん出てるんだよ、プロモーションで。ああ、それはどうなんですか、すごいってこと、少ないってこと。かなり少ないですね。めちゃくちゃ少ない、はい、あそう。今喋ったんだ、あれ秋元。いや、それはそれはかもしれない。お久しぶりでございます。お久しぶりでございます。秋堀さん、えよろしくお願いします。ん、いやいや、ちなみにヘビーローテーションはジョイサウンド全ての楽曲の中でもなんと1位を獲得。そしてトップ10には3曲もランクインしているんです。